ガルチュー、どうもライです。はい、皆さんどうもライなんですけど、まあ今回はですね、こちらの絆決戦スゴフェスピックアップタイプ祭の方を引いていこうと思います。いやー、自分ね、毎回このガチャが出るたんびに、ガチャ引かさせていただいてるんですけど、まあ、それでもね、石がなくならないっていうのはやっぱね、あの運営さんが結構配布してくださったりするんですよね、うん、石をね。まあなのでこういう感じでね、まあ、毎回10連とか20連引けてるっていう感じなんですけど、いやそうですよね、まあ、今後ちょっとためようかなとも考えてるんですけど、やっぱりトレジャーマップとか絆決戦とかはそのね、特攻キャラがいないと結構厳しいところがあるので、うん、まあ、なのでね、できる限りね、10連とかだけで回して、最低限回して、まあ特攻キャラゲットして戦っていきたいとは思ってるんですけど、まあ、なかなかね、石を貯めるタイミングがつかめていないっていう感じで、まあ、今回も引かさせていただくんですけど、で、まあ、今回の新規が、まあ、ミルキーと、宮城&トリスタンのこの2体ですね。まあ、なのでこの2体の、強さの方を見ていきましょう。はい、ということでまずはミルキーの方を見ていこうと思うんですけど、まあ、必殺技がですね、敵にかかっている残り体力1体力効果を6ターン減らし、1ミにかかっている必殺技封じを6ターン回復、必殺発動時の体力が満タンの時、一旦の間、自由と白色タイプキャラのスロット影響を 2.25 倍、それ以外の時は2ターンの間、自由と白色タイプキャラのスロット影響を2倍にできるということなんで、まあそうですね、正直、まあ体力満タンですと、まあ、バフ効果が強くなるっていう感じなんですけど、まあ体力が満タンじゃない時2ターン、バフ効果がつけれるので、まあ、自分的には2ターンバフ効果ついてた方がいいのかなとも思いますね。まあどうしてもね、最大火力が必要な時は1ターンでいいと思うんですけど、まあ自分的にはね、体力ちょっと減らして、2ターンの間バフ効果つける方がまあ強いのかなと思いますね、こういうタイプは。で、あと必殺封じと1体力効果が6ターン、まあ回復がついているので、まあ、この2つのギミックを解除できるようなキャラは必要なのかなと思います。で、まあ、戦長効果は、まあ、こんな感じでちょっとあんま強くないんですけど、まあ、特攻キャラなので、ステータスアップとか、まあ、戦長効果が、ね、変わったりするので、うん、絆決戦だけで見ると、まあ、戦長効果はかなり使えると思いますので、まあ、このミルキーは欲しいなと思っております。で、まあ、戦意効果で自分は必殺技封じ状態を7ターン回復ついているので、まあ、結構強いかなと思います。はい、ということで続いては宮城&トリスタンの方を見ていこうと思うんですけど、あ、第2段階ですね、必殺技が。で、まあ、第1段階の方は白色と打突タイプキャラの必殺技ターンを1ターン短縮、一部にかかっている封じ攻撃力ダウン状態を4ターン回復し、3ターンの間ターン終了時にキャラの回復×10倍の体力を回復する。で、まあ、第2段階の方では、まあ、必殺技ターンが2ターン短縮になったり、まあ、封じと攻撃ダウン状態が6ターンに変わっていたり、まあ、あと一味のお邪魔スロット、フリースロット、次スロットに変換できるというところですかね、まあ、あと15倍の体力を回復できるという感じで、まあ、なので、まあ、封じとか攻撃ダウン状態のギミックとかも来るのかなと考えております。で、まあ、あと白色と打突タイプ、まあ、さっきでは、まあ、銃と白色がまあ、バフ効果ついてたんですけど、まあ、なので今回その3つの、タイプが、まあ、中心になってくるかなと思いますので、まあ、今のうちに、厳選しておいていいのかなと思います。で、まあ、戦意効果で自分は必殺ターン巻き戻し2ターン回復がついてますので、まあ、必殺ターン巻き戻しとかがついてくると思いますので、まあ、そこのギミックも、ちゃんと見ておきましょうという感じです。で、まあ、今回新規ではないんですけど、まあ、こちらのカイドウ&王冠版、まあ、このね、キャラはかなり強いので、まあ、その、絆決戦だけ強いってわけでもなく、普通に使ってても強いので、まあ、このカイドウ&王冠版も狙っていきたいなと思っております。はい、ということで、まあ、新規2体の強さの方を見ていったんですけど、やはりちょっとミルキーはね、欲しいという感じで、まあ、今回はミルキーとカイドウ&王冠版、この2体を狙っていきたいなと考えております。で、まあ、ステップアップの方で、まあ、10連目がね、石30個で引けるのと、ピックアップタイプ祭キャラ確定ということなので、
まあどっちかは当てたいね。カイドウ&王冠版かミルキーは、うん、当てたいなと思っております。まあということで引いていきましょう。まあ最近ね、新規のキャラが当たってないので、どうにかね今日はそれを当てたいなと思ってるんですけど、おい演出よ、演出なんもないってある？ねえ、なんもないってある？かといって、うわ2個もない、1個か。まあこれはもう赤手配書は来ないでしょう。まあ、なので金手配書で、ミルキーとかミヤギ&トリスタ、まあここの2体をどっちか当てたいなと思ってます。さあ行きましょう。いいね、いいよ。よくない、よくはない、全然よくない。あ、これ持ってないんじゃん。一時これの進化前持ってたはずですね。はいはいはい、4枚目。いいね、ゾロかっこいい、ゾロかっこいいよ。で5、いや厳しいか。あ、ホーキンス持ってますね。あれ、持ってなかったか、持ってないんですね。さあ7体目、はいはい、シリュウね。いやマジか、ちょっと、あ、このコアラ可愛いんすよ。可愛くないですかこのコアラ。さあ9体目、いやまずいな、あと2枚、頼む。うわおい、シーザーシュロロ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 ロ、もうシュロロロですよ、もう笑っちゃいますよ、シュロロ。さあ最後金ですね。いや多分ミルキー&宮城さん。おい、ボニーかい。